試し弾き。はい、そしてこちらもうギター好きがよだれを垂らすこちらのギターショップのブースに参りました、ブルーギターさんです。はい、そしていつもお世話になってます山田さんです。よろしくお願いします。またいい感じで焼けてらっしゃる。あ、すいません、趣味の波に乗ってるですね。ということでいろいろねまた見せていただこうかなと思うんですけど、こちらですよ、これ西垣ギター。はい、ね、兵庫県三木市、はい、西垣さんですね。まあおじいさんが宮大工さんだったということで、もうその血を受け継いでですね、はい、もうびっちりこう木を使った、まあないですよねこれね、なかなかこんな。あとこの藍染めを、福島の藍染めを、あーいいですね。それこそこうね、いわゆるジーンズっぽいこうカラーですけど、またちょっと深みが違うっていうね。いちかさんもね、はいはい、あ、いちかさんもね、使ってらっしゃるから、こちらの60度進み、これもまた和な感じがしていいですね。これは何塗装ですか、これ。こちらは、まあ、いわゆるジャパニーズラックが使われる漆です。漆、はい、日本の洋介さんの素敵なんですけど、あ、お沼さんなんだ。これも売却する。はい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 、漆こんな感じになるんですね。なるほど、この辺ももうブルーギターさん得意なところなんで、バンドの島崎さん、あ、島崎さんもね、使ってらっしゃる。はい、この辺もチェック。あ、これまたヘッドがね、特徴的なこう4対2なんですね。素晴らしい。で、またこちら、これも珍しいですね、ナチョギター。ナチョギターのこうユーズドなんで、ちょっと出ないですよね。これちょっと探してたんだよという方はこの辺要チェックですよと、はい、やっぱテレキャスのイメージありますね。そうですね、ああ、テレキャスジュリアン・ラージやっぱり、うん、あ、そっかそっか、ジュリアン・ラージか、なるほどね。やっぱりもう名手が使ってるやつなんで、もうこれは安心ですよと。もうこの本物はね、もう何千万クラスになってきましたからね、まあここら辺で落ち着くのもいいんじゃないかなという感じがしますけど。でカスタムショップがずらっとまた並んで、はい、ギブソンもね、奥田民生さんのこれコレクターズチョイス、ずらずらっといいのが並んでますが、こっちですよ。これなんか高いですね。高いですねっていう、ただならぬなんか2本ありますけれども、こちら、はい、お、どういうことだと、これ、あれ、芝、あら、はい、ということで、これは50年代のテレの本物で、リフィニッシュになってるので、まあなんとかいけるんじゃないのという価格。いけるんでしょうか。いける方はいけるんじゃないでしょうかという。これすごいですね、ヘッドの貫禄。そうですね、これで、まあこのね、デカールのね、切り方とか、そう、デカールの感じもありながら、ここですよ、ここ。これタバコかな、ね、リアル、リアルですかね。これマスタービルダーのレリックでもこんなにやらないっていう、いい感じに出て、ちょっといいですか、ちょっとチラッと、あでね、これはもうね、やっぱり経年でしか得られない貫禄が出ておりますね。はい、そしてこちら60、この辺はね、やっぱ ロメンフォードも来日してましたけども、やっぱこの辺がいいんだと、スラブなんだと、このね、このつなぎ目がこう丸く上に膨らむ、これがスラブの証ですけども、ちょっとまた壊しと違うと思うんで、ね、はい、これ元々何だったんでしょうね、なんかホワイトっていうかブロンドが、ね、ブロンドだったかもしれないですが、これアッシュ、アッシュ、ズシッといい音がバキッとなりそうですね。そうかっていうね、ちょっと無言になってしまう時間が出てきてますけど、はい、そして、はい、まあ、G7 のベースがあったりとか、こちらはムード、ウッドカス
ストウッドカスト滋賀の、はい、あそうです珍しい、はい、ちょっと知らなかったです、はい、すごい綺麗あなるほどね塗装はあのサイトから終わってはいはいはい、エキゾチックエキゾチックはもうなんかもう行き切ってますよねあのさっきねブースちょっとお邪魔しましたけど、はいはい、こういうもうハードにハードを重ねたようなこういうレリックがちょっと珍しい XSC4、はいはい、HSH の、ね、マルチレイヤーね結構もう初めの方から取り入れられてやってますけどかっこいいですよねこの辺もねエキゾチックいいギター作ってらっしゃいます今はトラップマスターの方ですこれねこれブラックスモーカー、はいはい、ブラックスモーカーもやはりこれ人気のブランドですやっぱねこのヘッドのシンプルさそうですねこの辺がねかっこいいなとファンの多いブランドだと思います。あとはやっぱりこういうところとかもねはいここにねさりげない裏に入れるんですねありですね新しかったですねかっこいいですねそうそうこの色いいですねあのティールグリーンメタリックっていう色で、うん、あのティールじゃなくてティールグリーンかで、ブラッククラウドのオリジナルの色だと思うんですはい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 、はい、これなかなかありそうでないそうそうそう、うん、でこういうねクラックが入ったウェザーチェックが入ったこれなんかねそれっぽいなねありそうですねこれねはいそしてまあこうああこれこれ本当に書いてあるのかなこれかなりの手間ですからね魔力が宿ってる感じがしますけどでね、まあ、その向こうにこうずらーっとステルブルーあこれ自社コンボねえ、はい、かっこいいギターを作ってらっしゃいますけど去年ねあそこで弾かせていただきましたよねあのハンドクラフトうんそこでも弾かせていただきましたよこれミニハムね、それとこう白のねこれはアッシュですかアッシュのホワイトが塗られたこのボディとのコントラストこれかっこいいネックもこうズバッとクォーターソンのマスターグレーのネックはいはいなかなか見ないですよねちょっとねクォーターのマスターグレードを使いたい使いたいですね、はい、単純に見た目だけじゃなくてやっぱり僕が入ってるやつはちょっと違うはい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 やっぱその辺がねこだわりがしっかりあるぞというただねまあいろいろな仕様があって、はいうん、これはまたねミニハムシングルミニハムでなかなかこれミニハムも結構ねちょっと変わってセラミックなんでしょはいはいはい、そんなコースターじゃない、うん、その周りにストリングダウンするんだけど、はい、ちょっと緩やかな、ね、この辺のバランスがねどうなるのかって気になる人もいると思いますし、はい、クラウドは金属製なので、うん、そこからちょっとハイとかどうかやっぱり出るんですよあなるほどねミニハムで抑えてるという感覚にちょっとカスタムダウンでビッグガードで音変わるんですねちょっと違いますでねこのテレにもねフロントはこれついてたりとかしますけど、こういろんなねこれはアメリカ製のコードコイルこういうのもついてたりいろいろこっちはポリウレタンこっちはちょっとモダンだね でもミニハムを使っててでこれアルミのこれアルミなアルミのランダムサンダーおおなのでじゃ削りがちょっとねそうそうそうだから一応無垢の色ですねはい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 こっちはこう、ね、色が違う。なるほど。じゃあこの辺ね、どれか弾きたいなと思うんですけど、やっぱこれですかね。ね、っていう感じがするんで、じゃあこれちょっと弾かせてください。お願いします。持った感じ軽いですね。一応まあ軽めの足を選ぶようにはしてますね全然こうなんかここね胴があるからちょっとずしっとくるようななんか先入観全然これで音が違う違いますでフロントミニハムで
やめです。キラッとするんですよね。なんかシングルだって言われても分かんないぐらい。あ、本当ですか。うん、ブルーギターさんいっぱいありますんで、ぜひチェックしてみてください。ということでありがとうございました。ありがとうございました。